理由は2つありまして、1つは、自分の声にコンプレックスというか自信がなかったので、それを何とかしたいなと思うのが1つなんですけど、声が低くてこもって小さくて通らないという認識があったので、それを何とかしたいなと思いました。ダンスをするに教えるにあたって、やっぱりこう教える時に声が通った方がいいので、それを何とかしたいなと思ったのと、もう一つは、ダンスをしている中でやりたいことができてきたので、それを伝える場面っていうのが出てきたので、それをうまく伝えるようになったらいいなっていうふうに思って始めました。